いびきだけじゃない睡眠時無呼吸の隠れサイン5選。いびきをかいていないから大丈夫と思っていませんか？実は隠れ無呼吸は寝ている間に心臓や血管をボロボロにします。命を守るためにメモ代わりにチャンネル登録をしておきましょう。特に5つ目は泌尿器科に行っても治らないあの症状です。1、起床時の頭痛。呼吸停止による酸欠で朝から頭がズキズキすることがあります。2、口の渇き。口呼吸になっている証拠でウイルス感染のリスクも高まります。3、寝汗。呼吸をするために体が無理な力を使い自律神経が乱れているサインです。4、日中の強い眠気。しっかり寝たはずなのに会議中や運転中に意識が飛びそうになる人は要注意。5、夜間頻尿。無呼吸で心臓に負担がかかると利尿ホルモンが出て夜中に何度もトイレに行きたくなります。心当たりがある方は専門医へ。今日横向きで寝てみよう。